戻したいの。はい、OK。はい、ちょっと探検行こう。散歩行く？おいで、おいで、おいで。はい、こっちおいで。こっちはこっち、こっち、こっち。手つないでこうか。はい、はい、はい。踊って。気持ちいい？気持ちいい？ほら、見て。あ、お魚いるよ。見て。ほら、お魚いた。ここ、ほら。はい、で大丈夫。パパ好き？気をつけて、気をつけて。ゆっくりゆっくりゆっくり。ゆっくりゆっくりゆっくりおいで。おお。ほら、こっちこっちの靴。うん。いるよ。よいしょ。うわ、すごいことになってる。こっちは。うわ、すごいね。
すごい。じゃあもう食べるソーセージ。ちょっと焼き鳥。これがいい。ちょっと取ってあげる。こっちはソーセージ。いいかな。触ってみる。あ、大丈夫かも。はい、座って。座って。ここちゃん座って。座れた？はい、どうぞ。いただきますわ。いただきます。ソーセージ。あ、フォークあるってよ。あ、見て、見て、フォーク。よかったでしこの方がいいよ。箸で食べるとまんまになる。したら、ょ。うん。フォークの方がいいよ、ほら。焼けてるっしょ。鶏肉。食べてみ。食べてみ。美味しい？みんなが入ってる。フォーク使う？はい、食べて。じゃあ暑いです。暑いです。暑いです。暑いね。暑いね。落ちちゃったのにもうしょうがない。こっちゃん、人参さん食べる？一緒に食べて。うわ、雨降りだした。今日雨の予報じゃなかったね。山だからさ、天候が変わりやすいよ。おいしい？どことかすごいわ。こっちゃん楽しい？
落ちたね。大丈夫だよ。見た見た。何もついてなかった。おいしい？おいしい？よかった。ダメだね。あるよ、ここにほら。